のキャンドルナイト池上本門寺を開催いたします。電気を消してスローな夜を、この合言葉で始まった100万人のキャンドルナイト、皆様のご理解とご協力により今年で12年目を迎えることができました。本日のプログラムといたしまして、ここ仁王門にて池上太鼓の方々による和太鼓の演奏、日蓮宗の僧侶による池上雅楽会の演奏を行い、夜7時15分ごろ場所を大道に移動しまして、キャンドルなどのわずかな光とともに平和祈願法要を大道内にて行います。総合案内所そばでは池上本門寺命をありがとうキャンペーンによる和ろうそくのワークショップ、空の東北による東北物産販売、津波クラフトによるサオリ寄りの展示がございます。またこちら仁王門では利用組合太田支部の皆様が作ったキャンドルホルダーの展示と、東北大震災並びに先日熊本を襲った大地震の被災地写真の展示並びに義援金の募金も行っております。夜7時からは日朝堂前で山手自動車による幸福の王子のパフォーマンスが行われます。さて、1年のうちで日の長いこの時期に少しでも電気による明かりを使わないようにとろうそくで火を灯す運動が始まりました。限りある資源や電力を無駄に使うのではなく、せめて今日は思いやりと感謝を持って少し休ませてあげる。また電気の明かりによって形あるものを照らしていた普段の生活、その明かりを今夜はろうそくに変えて、形の見えにくい誰もが持っている優しさや思いやりを照らし、スローな夜をみんなで共有したいと思います。それではまずはじめに池上太鼓による力強い演奏からスタートです。池上太鼓の皆様、よろしくお願いいたします。皆様こんにちは。私たちは池上本門寺で練習をさせていただいております太鼓チーム池上太鼓でございます。池上太鼓は、毎週水曜日の時間に、熊谷信弘先生のご指導のもと、毎週練習を続けてこのように発表させていただいております。さて、本日1曲目の曲の説明をさせていただきます。1曲目は洋蘭、このような字を書く、曲を演奏させていただきます。洋蘭は元気の良い子供時代、洋蘭という言葉よりもじって踊る蘭として洋蘭と名付けられました。こちらの曲は基本的なリズムで構成されており、入会して最初に習う曲でございます。楽しいリズムに、体を使って聴いていただいて楽しんでいただければと思います。それでは演奏をお楽しみください。
ご清聴ありがとうございました。今のが1曲目、ヨーランという曲でございます。楽しいリズムを、体を、ね、感じていただけたかと思います。さて続きまして、最後の曲になります。最後の曲はですね、本日、ランという曲でございます。こちらの曲はですね、先ほどの基本的なリズムの曲といったのとは打って変わってですね、今度は非常に難易度の高い曲でございます。こちらの曲、ランの意味は、溢れんばかりに光り輝くという意味を込めて付けられました。一人一人、そしてチームソロなどでそれぞれが光り輝くという意味を込めてランと名付けられております。こちらの曲はテンポが非常に速くてですね、リズムも大変難しく、先ほども申し上げました通り上級者向けの曲でございます。この曲をかっこよく打てるようになるまでには早くても3年から5年はかかると言われております。チームに分かれての掛け合い、そしてチームごとのソロ演奏が見どころの一つとなっております。今、準備に入っておりますが、なので、ちょっと時間がございますので説明をさせていただきます。池上太鼓はですね、先ほど申し上げました通り毎週水曜日に練習していると申し上げましたが、見ていただいた通り大人と子供、分かれてですね、練習をさせていただきます。練習は水曜日の小学校3年生から中学生までを対象とした青少年の部、こちらが午前4時半から、そして、高校生以上から大人の、成人の部というのを、午後6時半から池上本門寺の、こちらのですね、下にございます老子会館で、練習をしております。太鼓好きの方がもしいらっしゃいましたらですね、どうぞ、簡単な曲から始まりますので、お問い合わせのほどよろしくお願いいたします。それでは準備が整いましたので、ラン、ぜひですね、全身で楽しんで聴いていただければと思います。
ました、以上で、池上太鼓のチームの演奏を、終わらせていただきます、少しだけですね、池上太鼓のチームの説明を聞き逃してしまったという方のためにですね、少しだけご案内させていただきます。池上太鼓は池上本門寺で練習をさせていただいているチームでございます。正確には池上本門寺の下にございます老子会館という、場所で、毎週水曜日の、に練習しております。小学校3年生から中学生までは、青少年の部といって、4時半から練習しております。それが終わりますとその後、高校生以上から、大人の、成人の部を午後6時半から練習を行っております。見て分かるようにですね、特別な方たちだけではございません、普通の方ばかりです、皆様興味があってですね、今からでも始めてみたいという方がいらっしゃいましたらですね、ぜひぜひ、池上本門寺の老子会館まで、お問い合わせをください。またですね、本日は、たくさんの方に聞いていただけまして本当にありがとうございました。もう一度ですね、今ちょっと